はーいです。今夜であります。今から焚き火だけの火を一回見せてみましょう。今、キャンプをやっているので、ちょっとテントの中を見てみましょう。テントの中は寝袋があります。ここで、こうやっています。焚き火もとっても綺麗です。暖かい。はいです。今日は新田お兄ちゃんと焚き火をしてます。焚き火はあったかくて綺麗です。今から薪を足そうと思います。イエーイ！焚き火最高！ってどうやって燃えるの？手に来て、どうした？こっち、赤いところに草を投げてみます。何秒？ 1、2、3、4、5、6秒！早いな。じゃあもう一回入れてみよう。ここに入れる。顔、じゃあ、今度はこの真ん中。熱いぞ。1、 1、2、3、なくなったよ。早っ。3秒、2秒ぐらいでなくなったよ。よいしょ。だったら俺も太陽。入れてみよう。すげえ。もう入れる。よいしょ。火燃えていく。あ、火何秒で燃えるか。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、あ、燃えてきた。17、18、19、燃えた。 20、見て。 22、あ、23、燃えてるよ。25、26、27、28、29、30、31、32、33、35、36、37、38、39、40、41、42、43、44、45、使える。41、48、49、50。もうやばい、燃えすぎる。もう燃えたってことにしよう。何これ、なんか芋みたい、これ。話せよ。話せない。話せないんだけど。よしようよ。最初はグー、じゃんけんぽい。いやー。じゃあ10回言え、10回言え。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 よっしゃー、10勝った。ギリギリ勝ったぜ。イエーイ。ったね。じゃあ次は、あれやろう？あれ？一斉のせ。あいよ。一斉のせ。じゃあどっちからやる？一斉の1でしょのやつでしょ。どっちからやる？最初はグー、じゃんけんぽい。よし。一斉の1。一斉の3。今お前俺があげたから言っただろ。一斉の2。一斉の1。一斉の1。一斉の0。一斉の0。一斉の1。一斉の2。一斉の2。じゃんけんに勝ったから勝つと最初は思ったのに。グー、じゃんけんぽい。よっしゃ。一斉の4。一斉の3。一斉の2。俺か。一斉の0。イエーイ。イエーイ。チャンネル登録、高評価お願いします。